これやれば簡単に痩せるのに誰もやらない3つのこと教えます。インチキダイエット業界を一刀両断。皆さんこんにちは。オンラインでダイエット指導しているダイエットトレーナーの根岸です。皆さんも私のダイエットメールマガジン登録してくれましたか？このメールマガを読むと私の動画がより一層理解が深まります。この動画の下の概要欄にその無料のメールマガの登録の URL 貼っときました。無料なのでぜひ登録して読んでみてください。このメールマガを読んだだけで10キロ以上痩せた方が結構いらっしゃるんですよ。はい、今日のお話はこちら。簡単に痩せるのに誰もやらない3つのこと。このお話をしていきたいと思います。痩せないよ、太っちゃうよって悩んでいるあなた。そんなあなたにぴったりの3つのことをお話しします。このね、3つのことって言いますが、3つ全部やれってわけではありません。どれか1個やるだけでも全然痩せますよっていうお話です。まずね、それをお話しする前に皆さんが、もしくは世の中の全ての人が一番太る原因って何だと思いますか？こちらご覧ください。一番太る原因はほにゃららです。これね、食べ過ぎとか言う方もいるんですけども、まあ確かにそうなんですけども、もっともっとブレイクダウンして考えると、あなた方が太ってしまう原因っていうのはこちらです。じゃん。はい、夕飯です。夕飯が一番太る原因なんですね。これ何かというと、皆さんご自身が仕事から帰ってきて、ただいまって家に帰ってきて、夕飯食べた後のことをイメージしてみてください。皆さんは、夕飯食べた後、何しますか？本読んだり、ネットサーフィンしたり、テレビを見たり、お風呂入って、寝るだけですよね。そう、見て。夕飯の後、寝るだけなんですよ。激しい運動をしないでしょ？夕飯食べた後、筋トレする人っていうのは稀でしょ？そう。でね、さらに悪いことに、こちらご覧ください。皆さんは仕事から帰ってきて、ああ、今日も一日よく頑張ったなって言って、夕飯をご褒美としてたくさん食べてしまうんです。なので、カロリーを大量に摂取してしまうんです。ここでよーく自分の行動を考えてみて。夕飯を今日頑張ったからいっぱい食べようって言って、ね、奥様が作ってくれた料理をね、バクバク食べたとします。その後皆さんはカロリー消費しますか？寝るだけなのに。そうなんです。ご褒美としてカロリーを大量に摂取したにもかかわらず、寝るだけだから、その摂取したカロリーはなんと消費しないんです。そうするとどういうことが生まれますか？摂取したカロリーと消費したカロリーのアンバランスが生まれるんです。皆さんは夕飯がご褒美として、いっぱい食べてしまうから、摂取が消費を上回ってしまう。そうすると、ね、余剰なカロリーが発生するから、その余剰なカロリーどこ行くの？消えじゃなくなるの？だったらいいよね。残念。質量保存の法則で過剰に摂取したカロリーは消えてなくなりません。それが脂肪になり、じゃん！太るってことなんですよ。でね、ここでもう一つ気をつけてほしいことがあります。私はね、こういうことをたまにやるんだったら全然気にしなくていいと思います。週に1、2回とかさ、月に1、2回とかさ、これぐらいは全然問題ないんですよ。でもね、太る人ってこういうことを、こちら、毎日やっちゃってるんですよ。Every day。そりゃどうなんの？見て。摂取と消費で、摂取だ。が上回って、脂肪が蓄積することを、毎日やってたら、そりゃお腹の上に脂肪がどんどん蓄積するよねってことなんです。ここ、ポイントは3つ。夕飯をご褒美として大量に摂取してしまうこと。寝るだけなのに摂取するから、カロリーが消費できないこと。そしてそれを毎日やってしまうこと。そうです。太る人っていうのは夕飯にたくさん食べすぎて消費せず、それを毎日繰り返しているから、毎日数十グラムの脂肪をどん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 と溜め込んで、気づいたら、あら、こんなにお腹出てたってなってしまうんです。そう、これを自覚してください。ね、食べすぎ、消費しない、それを毎日。じゃあさ、痩せるにはどうしたらいいの？簡単ですよ。この3つの方程式を、ね、この方程式を壊すだけで OK なの。
食べ過ぎ、消費しない、ね、毎日。これを壊すだけ。摂取と消費のこの方程式を壊せばいいだけなの。さあ、じゃあここでどうやって壊せるかっていう3つのやり方をお話します。ね。3つ同時にできたらさ、ベストだけど、まあ、早く痩せたいよっていうのは3つやればいいけれども、皆さんはね、どれか1個で構いません。じゃあこの方程式を壊すための1つ目は何でしょうか？こちらご覧ください。夕飯を今までのほにゃららにする。見てください。この方程式はつまり、摂取の方が上回ってしまうから、消費を、よりも、摂取が上回ってしまうから、太ってしまうということならば、食べている夕飯の量を半分にすれば、この方程式が壊れますよね。たったこんだけ。難しくないでしょ？痩せようかなと思ってライザップに38万以上払おうって考えてたあなた。ちょっと待って。あなたの夕飯を半分にするだけで、ね、半分にするってことは食費も半分になるんですよ。ね、家計も安くなるって簡単に痩せるのに、ね、お金を払って高額パーソナルジムに行く？ちょっと待って。それ、早まってる。家計も半分になって痩せるんですよ。そう、つまりは、今食べている食事のこのカロリー摂取を半分にすれば、この均衡、このね、方程式が崩れるわけなんですよ。いいですか？まずこれが一つ目。そして二つ目。夕飯だけほにゃららを抜く。もうわかるよね。こちらです。糖質を抜く。そうです。夕飯に糖質を摂取するって、それは私から言わせると、あなたそれ、わざと太ろうとしてるの？っていうふうにね、質問されちゃいますよ。糖質っていうのは摂取した後、ガソリン、そう、体を動かすエネルギーにしかならないんですよ。でも皆さんは、夕飯食べた後寝るだけでしょ？なんでガソリン入れてるの？って話なんですよ。そう、そのガソリンを抜くだけで、この方程式は壊れます。さあ、一つ目が半分にすること。ね。半分にするの難しいよと思った人は、じゃあ糖質を抜いてみて。うん。で、この糖質を抜くのも難しいよって思った人は、じゃあこの三つ目。いくよ。ネギ式ダイエットの真骨頂。夕飯の直前に、ほにゃららを摂取する。さあ、何でしょうか？私がいつも言っている、SMT 作戦ですよね。はい、皆さん、正解です。こちら。サラダ、味噌汁、炭酸水を飲んで食べきってから夕飯を食べるんです。そうすると、どういうことが起きるか。サラダでお腹を満たし、味噌汁でもお腹を満たし、炭酸水でお腹をパンパンにすれば、今まで食べていたね、カロリーの大量摂取を抑えることができるんですよ。そうすることによって、この方程式はぶっ壊れます。ボカーンと。そうなれば、このね、サラダを食べきって、味噌汁を飲みきって、炭酸水を飲みきった後、今まで通りに食べれるかって言ったら、食べれないです。まあ、これさえも食べれちゃうっていう人は、ちょっと、私の個人指導を受けてください。でね。まあ、大体の人が、私もそうですけれども、サラダと味噌汁と炭酸水を飲みきって食べきった後の夕飯なんていうのは、そうそう胃の中に入りません。そう。つまり、この皆さんは、痩せないよ、痩せないよって言って、いろんなことをジョギングしたり、筋トレしたり、ね、いろんなものをつけたり、飲んだりしてますけれども、そんなこと必要ない。夕飯を、この3つのうちのどれか1個やるだけで、全然簡単に痩せます。逆に言うとね、夕飯に、これやらかしていると、何やっても痩せません。もう一回言うよ。夕飯に、これやっていると、いくら筋トレしたって、いくらジョギングで汗かいたって、ね、いくらダイエットグッズを使ったって、痩せません。それぐらい、この破壊力って、大きいんです。夕飯の時の食べ過ぎの脂肪蓄積ってめちゃくちゃ破壊力が強いんですよ。で、もっと逆に言うと、朝昼好きにしていい。朝昼好きにしていいけど、夕飯だけこれやれば、本当に痩せる。私去年ね、ネギシ塾っていう、グループダイエット指導やってたんですけれども、そこで500人ぐらいみんな痩せました。実績か、あります。そう。でね、大事なことは、これを、1日2日やるだけじゃダメだよ。なんでかわかるよね。さっき言ったよね。皆さんは太ることを毎日やっちゃってるんですよ。なので、勝率を、ね、上げなきゃいけないの。これをやる勝率を、イーブンじゃダメだよ。勝ち越さなきゃダメ。
なので、できれば皆さん、ちゃんと結果が見たいな、ね、痩せたっていう実績が知りたいなっていうならば、こちら、どれか1個でいいから、1週間ちゃんとやってみてください。でね、まずじゃあ1個目、夕飯後今までの半分にするっていうのを1週間やってみた。あれ痩せなかったなと思うならば、2つ目やってみて。で、2つ目やってみると、あれ痩せなかったなと思った人は3つ目やってみて。これ3つ目やっても痩せなかったら、それ嘘。絶対食ってる。大量に何かを。まずは1やってみて、2やってみて、ダメだったら3やってみて。1週間目、2週間目、3週間目。でもね、大体1で結果出る。2でも結果出る。3、絶対結果が出る。まあこれをミックスしたら超痩せる。ってことなんですよ。ただね、人間っていうのは弱い生き物だから、ネギさん、それは分かってると。ただ私はね、意志が弱いから、なかなか継続することができないのっていう、そこのあなた。実は私ですね、9月の20日にグループダイエット指導っていうのをやろうと思ってます。グループコンサルティング、ダイエットのね。そこでですね、私が指導者と、もう一人トレーナーがいるんだけれども、その2人と皆さんのグループを作って、これを一緒に実践していこうよっていうね、ダイエットグループレッスンっていうのをやっていこうと思っています。なので、理論は分かってるよ。だけど、自分一人でやるのはな、っていう人。もしくは、パーソナルジムに行くにはちょっとお金かかっちゃうなっていう人。ね。もしくは、マンツーマンのダイエット指導っていろいろあるけれども、それに行くのもちょっと仕切りが高いなっていうあなたは、みんなと一緒に、私とグループでダイエットしましょうっていうのがね、9月の20日に、私のね、ネギ市塾っていうのをやろうと思ってますんで、ぜひよろしければね、そちらも検討してみてください。まだ詳細はですね、発表してないんですが、近々皆さんにお伝えします。また、この、3つのことを1週間やりながら、大事なことってなんだっけ？なんで脂肪が燃えるのか、自分の適正量は何なのか、三大栄養素の役目役割って何なのか、こういった基礎的なダイエットの知識もめちゃくちゃ必要です。これ、痩せたって言って痩せたことだけで終わってはダメなんですよ。結果を出しながら、知識をつけていくことがダイエットには必要なんですね。なので、痩せたことがなんで痩せたのかっていう理論もわかると、これがさらにパワーアップします。なのでこれをやりながら、私の冒頭でも言った無料のメールマガジンに登録して、勉強しながら、学びながら、メルマガを読みながら、これをやってみてください。そうするとあなたは必ず痩せることができます。そしてね、さっきも言ったように、もし一人でやるのは難しいよっていう方は、私のね、グループレッスンに参加していただければいいかなって思います。はい、今日の動画はいかがだったでしょうか。この動画が面白かったな、参考になったなって思っていただけた方は、ぜひいいねボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。またこのようなね、ダイエット情報を皆さんにお伝えしていきますんで、これからもよろしくお願いします。今日は以上です。バイバイ。